追加で巻きも。浅い。じゃあ。ちょっとな。疲れて。何して。食べるの。超美味しいな。美味しいな。ハーブ。美味しいな。そんなんやったら味付けなの。あ、見て。あまあ。うわな、4本あったらこうなるわな。誰かさんなの口出しが違うみたいな。俺の分は俺の分はやっぱチーズがえらいことになってる。チーズもえらいこと生きると。これダイソーのやつで、2個買って間と繋いでる。
ます。よければ評価ボタンよろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。